ということでですね、今とても気になるブースにやってきました。プロスタッフというブースにやってきております。これってベース車両は何のベースになるんですか？鈴木のキャリーですね。キャリー、鈴木のキャリー、はい、軽自動車です。軽自動車ですね、はい、軽トラにこれエキストラでこの箱をつけて、でキャビンも広くしてキットで売ってます。あ、キットで売ってる、はいはい、これ今中を見た感じなんですけど、ぶった切ってここ空間になってるんですね。中広げてるわけですよ。どういう目的でこの空間は使う感じですか？いや、軽ってやっぱりちょっと狭苦しいじゃないですか、はい、でリクライニングもちゃんとしないし、どうせやっぱりその車を楽しむんだったらやっぱ軽を楽しむっていう意味でもリクライニングができて荷物も置けて、セミバケ入ってますね。そうですよ、やっぱり彼女乗っけたりね、誰か乗っけたりする時もやっぱこの広さって大事じゃないですか。大事ですね、はい、シートがまず軽トラで倒れるっていうのは素晴らしいですね。やっぱ倒れないとね。そうなんですよ、はい、すごい楽しい空間ですね、はい、男心をくすぐるマシーンなんですけど、どういった経緯でこういうマシーンができたんですか？いやいや、もともとやっぱ軽トラのリフトアップの車を作りたくて、もう四駆の軽自動車って日本じゃまあ当たり前だし、ものすごく人気ありますよね。でもそれをやっぱり軽トラでやったら楽しいんじゃないかなっていうことで、プロスタッフと JCW っていうブランドなんですけども、デザインのなんか楽しい車作るってことで、まず普通の軽をリフトアップしたとこから始めて、でいろんな軽があってこういうリフトアップした軽を出してるところがあるんですけども、はい、そこのはもうただのリフトアップなんですよ。ただのリフトアップ。 うちがこだわってるのはちゃんとハブリダクションだとか、プロペラシャフトもそうなんですけど、はい、長さがちゃんと延長されてて、山を走ってもどこを走ってもしっかりこう走行性能を損なわないっていうのは売りなんですね。ただ上げてるだけじゃないですね。じゃない、言い方悪いけど本物、本物です。うちは格好だけじゃないです。中身もちゃんと詰まってる。そういうことね、はい、見た感じ足回りが美しいですよね。そうなんですよ。だからこれも今こうなって向こう側キャパス登ってるんだけど、これ自分で登ってるんですね、この車。これ自走で登ってる。自走で登ってるんですか？はい、はい、半端ないですね。でしょ。自分がその軽トラ所有してて、なんかイメージ的にいじるんだったらこういうコンセプトにしたいなっていうちょっとイメージが強いので、はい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 、ちょっとやっぱそそられたんですね。ただやっぱりリフトアップして、ただ格好だけ作るだけだったら、まあまあそこそこ車してる人だったら多分できると思う。なるほど、うん、だけどこれで本格的に走るとか、その性能をねちゃんと出すっていうとなると、かなりいろんなところを計算されたり、使うパーツもね、ちゃんと吟味してついてます。はで、さらにこの車は軽って660じゃないですか、はい、やっぱりこう山登ったり下ったりするのにパワーが必要ですね。そうですね、これ 1300cc のエンジン乗せ替えてます。乗せ替えてるんですか、はいはい、だからもう軽ナンバーじゃないんですけど、1300cc のエンジンとマニュアルミッション、ハブリダクション、ヤロック、リフロックもちゃんとできて、街乗りしても普通に走るし、山持ってっても走るし。これちなみにその足回りっていうのはワンオフなんですか、それともキットが売ってるんですか？キット、これもうだからオリジナルで作ってキット化しても販売してます。あ、じゃあつけようと思ったら皆さんもこうつけれるっていう、買って自分の車持ったら買ってそれつければ同じような車になります。 IZ のリフトアップ見てくれますか？ブルーのやつ。あ、先ほど見てきました。 あれもそうです。あれは僕が街乗りしたくて、自分の足にしたくて、これとなかなか街乗り難しいじゃないですか。そうで、子供乗せたりなんかするのに、街乗りするのにブルーの車作ったんです。開発から携わってるんですか？もちろんそうです。僕仕事がそういう車の仕事なんで、レースやったりなんかしてるんで、さっきお聞きしたんですけど、はい、実は GT ドライバー。そうですね、はい、元 GT ドライバー。そうです、今監督をやってるんですけど、はい、レクサスの300のチームをやってまして、で、まあ、たまには自分でもレース出るんですけどね。今度ね、なんかまあ機会があったら、はい、乗り比べてもらってもいいですし、いきなりこれになっちゃいますか？いや、だからいろんなところでハイリフトしてる車あると思うんですけど。ああ、なるほどなるほど。そういうのと比べてプロスタッフさんで作ってるものと乗り比べたら違いが分かるっていうことですね。はい、絶対に自信がある。ちゃんと乗ってるんで、どこが足りなくて何をしたらいいかっていうのをちゃんと突き詰めて、この仕様になったんです。ちなみにキットを組めば車検も一応 OK なんです。もちろん車検も取れます。車検も取れるというね、はい、面白いですね。なんか後ろにもいろいろなんか組み合わせて、そうそう、だから楽しみ方は自由で、この軽乗車があったら別にここまでしなくてもこれつけるだけでも十分楽しめるし、今俺キャンプ流行ってるから。ああ、そうですね、はい、キャンピングカーとしてもね、だからこの後ろに積んでね、はいはいはい、キャンプ場行っても楽しめるし、あとテント張ればいいだけです。素晴らしいです。ぜひ機会があればちょっと乗り比べたいと思いますので、よろしくお願いします。ありがとうございます、はい、じゃあ次のブースへ行きたいと思います。明けましておめでとうございます。明けおめでとうよろ、ここの店員の怪しいものでございます。ようやく2020年明けたね。明けました。というわけでドタバタ車作ったのがこれ、もう失敗作、毎回ね失敗作を作っとく。今回その新作としてどういったところが見どころになるんですか？これね、もうフェンダー、フェンダー、フロントフェンダーですか、はい、
もうフロントリアフルキット。あ、フルキット、うん、これは去年までは出てなかった。そうな、この2ヶ月ぐらいで作ってるんですよ。あ、2ヶ月ぐらいで、うん、今回、うん、その何センチワイドなんですか、フロントリア。ね、後ろ、まあ、大体90センチじゃないか、90センチやばいよ。9センチ。最初ね、こっから9センチ出すとロケットランニングみたいになってもうて、はいはい、だからこっから出そうと、こっから出とる。あれ、今までリアフェンダーってのは多分出してた感じですよね、うん、もちろんもう毎年出してるから。は前のも9センチですか。前のは、75mm。 あ、じゃあだいぶワイド、今まで一番ワイドじゃないですか。もう一番ワイド。9センチ以上とかになると、なんかその法的な関係とか出てくるんですか。特にないんやけど、まあ、D1 とかリーガルとか競技をやってて、でフロントフェンダー、リアフェンダー幅は 75mm までって規定があって、はあはあはあ、でそれで作ったら今年から何センチでもいいですと。厳しい厳しい。じゃあ90mm規制が外れたんですね。そう、規制なくなって、作ったと同時になくなるってどういうこと。でまあ見た感じ、これ以上膨らましてもうちの関車に乗らなくなるっていう、ギリギリ。あ、なるほど。これがじゃあギリギリなのか、9センチ。これ今ホイールっていうのは 10.5J の、プラ12、これに 65mm のスペーサーを入れてます。極太が履けますね。そうで、65やけどこの板も入ってるから 66mm ということで、うん、ノムゲンさんから挨拶をいただきました。うん、チースチース。じゃあ次のブースへ行きます。バイバイ。あ、どうぞどうぞお引き取りください。あ、はい、すいません、失礼します。はい、今ですね、オートサロンを回っていたらですね、気になるブースを発見しましたので、取材してみたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。TM ワークスさん、ここは一体どういったブースになるんでしょうか。主に点火系の商品を取り扱っている。点火っていうのはあのスパーク的な方ですか。そうですね。で今回は面白そうな商品がありますので、はい、ちょっとそちらをご紹介してほしいなと思います。こちらはですね、シカソニックという商品になりますね。シカソニック、弊社のですね、山梨県富士川口湖町で、やはりシカの、衝突事故が多くて、シカとの衝突を少しでも減らすために、開発させていただきました。このシカソニックってのがあればシカは当たらないんですか。シカが嫌がる音を出すので、近寄ってこなくなりますので、衝突の方が少なくなるということですね。嫌な音を出す、はい、超音波的な。そうですね、ほとんど人の耳には聞こえないような音ですね。どれくらいの範囲で出るものなんですか。距離としては 50m から 70m ぐらい。あ、結構長いんですね、はい、そうですね。であと左右に30度ずつの形で、照射されますね。30度照射で 50m、はい、ってことは、はい、車のバンパーなどにつけていれば広範囲で鹿が避けてくれると。そうですね。もう私の住んでるところはですね、もう超ど田舎で、深夜の0時とかになると普通に道路にやっぱ鹿とかがいて、はい、車がこう3台5台並んでるのにもかかわらず3台目の間にポンって飛び出てきたこともあるので、はい、結構鹿ってね、厄介なんですよ。しかも保険に入ってるのにもかかわらず鹿にぶつかったせいでもう保険が下りなくて直せない状態です。嫌ですよね。そうですね。そんな時はゼロっていうわけではないんですけど、はい、かなり軽減することが。そうですね、はい。ちなみに鹿しか効かないんですか。鹿以外の野生動物にも効きますが、やはり個体差がありますので必ずしもではありませんけども。なんか噂に聞いたんですけど、鹿以外にもなんか社長さんが熊に試しに行ったみたいなの聞いたんですけど、はい、熊の方もやっぱりその人間を怖がってしまうので先に逃げてしまうんですけども、その他の鳥とかにも試しておりますので。あ、鳥とか、はい、ということは駐車場でよく電線が上にある駐車場であれば、はい、鳥の糞がやっぱ落ちてくると思うんですけど、そうですね、はい、上に照射してれば鳥が近寄ってこないので車をきれいな状態に保てるという。そうですね、はい、はい、そして引き続きまして、はい、点火系にやっぱ最初強いと言ってたんですけど、はい、コイルに入ってくる入力電源を 12V から 16V に昇圧することによって火花をより強くしている商品となりますね。 16V、 はい、結構じゃあ今まで純正の状態だと、うん、やっぱ電気が弱いから安定はしないって形なんですかね。そうですね。それを、よりあの火花を強くすること、電圧を上げることによって火花が強くなりますので、よりあの完全燃焼に近づけるような形ですね。具体的にノーマルのものから、はい、こちらに変えた場合っていうのはトルク馬力的に言うとどれくらい数値的に変化があるようなもんなんですかね。まあ個体差はあると思うんですけど。あるんですけど、大体まあ馬力で NA 車で特にそうですけど3馬力から5馬力ぐらいは
平均的には、はい、上がります。こっちは16ボルトに電気を上げて、でそれを安定させる機械で、あとマルチスパーク、低回転時に3回で、中回転時に2回、アイドリングと高回転時に1回ピワノを飛ばす装置ですね。に、全部集結した後にコイルに入って、はい、プラグに行って火花を飛ばすという、はい、このセットを買っておけば、まあ、3馬力は間違いなく上がると言っても過言ではない商品、はい。そして補足なんですけども、別途車数別のハーネスが必要になりますので、適合の方を、ご確認の上、お買い求めください。詳しくはですね、 TM ワークスさんの URL は下記の概要欄に貼ってますので、気になる方はチェックをよろしくお願いします。そしたらですね、次のブースを回っていきますので、まだついてきてくださいよ。